パンラボの池田です。たくあん入りのユニークなご当地パン、滋賀のサラダパン、発明者の孫が東京進出です。今回訪れるのは東京世田谷。世田谷通り沿い大倉ランドバス停の前に6月5日新しい店がオープンしたという、あそこか。最寄り駅は世田谷線の上町、馬事公園や東京農大の近く。あった、よきパン。入ってみよう。失礼しまーすと、一番上は丸い食パン、その下に丸い食パンを使ったハムチーズ、コンビーフ、明太子、卵、ピザ、フレンチトースト、レーズン、その下は甘コッペ、しょっぱコッペ、たくあんマヨ、焼きそばパン、あんこ餅、ウインナー、その横冷蔵ケースの中はチェリーのフルーツサンド、焼きサバサンド、コッペパン、そして丸い食パンを使ったパンを揃えたお店。ルーツはここにある、滋賀県長浜市の鶴屋パン。あなたも知っているだろう、サラダパン、コッペパンにたくあんを挟んだご当地パン界のスター。人気ナンバーワンのサンドイッチは知っているか。丸い食パンにマヨネーズと魚肉ハムを挟む。丸い窓の中にいるこの方、西村洋平さん。鶴屋パンの3代目として生まれた、いわばサラダパンの孫。系列の丸い食パンの専門店の店長を務め、この度東京進出。どんな味なのか食べてみよう。たくあんマヨ、サラダパンの孫が作るオマージュ。パンの中にたくあんだ。そのもんパンに合うのか。とても合う、すごく合う。ふわふわコッペの中のポリポリ、マヨがたくあんフレーバーをマイルドにしてくれる。ザッツジャパニーズピクルス、発酵食品同士の相性良さ。孫に聞いてみたい、名作サラダパンはどのように発明されたのか。僕の父の母、おばあちゃんです。94歳ですね。94、はい。今もやってらっしゃる。今もね、去年まで、お店立って厨房でサンドイッチを作ってたんですけど、ちょっと去年ちょっと体壊しちゃって、今は家にいるんですけど、けど元気にしてます。今も、はい、すごいですね。去年まで93までだったんですか。うちが1951年で創業して、ちょうどそれからちょっと経ってからなんですね。なんで今から考えるともう60年以上前にサラダパンを、考案してくれたのがおばあちゃんですね。もともとキャベツコールスローをパンに入れてたんですけど、販売店さんから次の日になるとパンがべちゃべちゃになっちゃうって話になって、キャベツから水が出ちゃってって話になって、ただその時にこうサラダパンっていうパッケージを作っちゃってて、捨てるわけにもいかないからって言って、もったいない精神で何かこう活用できる方法ないかって言って、何か日持ちがするものを入れたら大丈夫じゃないかってことで、おばあちゃんが家でつけてた大根漬けをたくあん漬けを入れたっていうのが一番スタートです。看板メニューっていうのになったのはここ本当に数年とか10年15年の話で、それまではずっとなんか長く続けててきてた商品で、なんか途中からこう滋賀県の北部ではこういうパンを食べてるみたいな取り合い方をしていただいて、僕もけど滋賀県の北部の田舎からするとそういうものはこう変だと思ってなかったというか、珍しいと思ってなくて、こういうもんってあるのかなと思ってたら、実はうちだけだったって話で滋賀県ならではの味はサラダパンだけではない。焼きそばサンド、丸い食パンを使ったサンドイッチ、ふわふわパン、春よ来いの甘さ、もっちり感、サバの油と香り、ガツン、その時なんか噛んだ、ガリガリ、寿司屋のガリか。酸味と苦味、これ
サバにめっちゃちょうどいい。そして大葉のカンパチさ、すごい組み合わせを生み出したものだ。滋賀県は福井県と隣接してて、で、福井県で採れたサバを京都とかに運ぶのにサバ街道っていうのがあるぐらい、こうサバを結構食べる文化があって、で、確かに幼い頃がよくサバを食べてて、で、それがあって、なんかせっかくこうそういったなんかこう滋賀県らしい商品がなんかできないかなっていうところで考えて、でその時はそれこそ焼きサバ寿司をから着手して、で大葉と生姜のガリとでを入れてるんですけど、さっき言いながら、でたまたま寿司屋の友達になんか焼きサバ寿司は何入れるのみたいな話になって、で大葉とかガリとか山椒とか入れるよって話になって、で、でローカルパン DNA のなせる技だろう。西村さん考案による新作もどこか懐かしい。カレーキャベツ&ウインナー、しょっぱコッペパン、もっちふわふわ、その中にソーセージとカレーにまぶしたコールスローか、合わさるとカレーブルーストとザワークラウトのような意外とドイツっぽい味。コッペパンがまとったカリカリチーズの香ばしさもドイツ感を後押しする。食パンが丸くなると急に可愛さ急上昇するのは私の気のせいだろうか。おやつにランチに朝ごはんに、袋を開けたらパクッといくだけ。過去から現代へと受け継がれるお手軽な美味しさは何十年何百年経ってもおそらく不滅です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。いいね、コメントもお待ちしております。